はい、ウーチェン TV レゴスターウォーズフォースの覚醒、3分で効率よく数億スタットの高得点を叩き出す方法をご紹介いたします。スタットとはですね、コインみたいなものでですね、スコアに反映されます。まあ夢のような話ですが、1回でですね、数億単位のスタットが増えますので、ウハウハな気分間違いはなしです。それではですね、実際に億単位のレゴスタットを叩き出した動画をご覧ください。まずですね、ミレニアムファルコンに乗り込んでデジャリックバトルへ行きます。キャラクターはですね、ブラスターで連射できるキャプテンファズマで行きます。さあバトル開始です。敵が出てきましたので、ブラスターを連射して連続で倒していきます。時間はですね、気にしなければキャラ交代をしながらでも結構です。全部倒しますとウェーブが発生します。円を描きながらジャンプし、しっかり集めていきます。まあ敵が出てきてもですね、そのまんま集めましょう。あとはですね、この繰り返しです。それではですね、獲得スタットの発表です。現在90億レゴスタットあります。120億レゴスタットになりました。すぐそぎますね。もうほんとかみってますよね。はい、この得点を叩き出すためにはですね、下準備がいります。ショップへ行ってですね、チートの購入が必要です。この情報はですね、海外サイトを走りまくって探した情報ですので、名称が日本とちょっと違うかもしれません。チートといえばですね、改造とかずるいとか騙すとか、まあいろいろありますが、ゲームでいうその類のものではありません。特殊な機能のことを示します。エクストラ機能ですね、チートの収集から始めます。まずですね、リカーにある格納庫へ向かいます。リカーに降り立つ格納庫の奥にあるチートショップへ向かいます。最低でもですね、スタッツのマグネットとスタッツ2倍を購入します。レッドブロックのアリカはですね、チャプター1弱襲撃、にあります。20万スタッツですね、それとスタッツ2倍のレッドブロックのアリカはチャプター4選ばなにあります。100万スタッツ必要です。またですね、スタッツ10倍が手に入ればですね、もちろんその分増えていきます。スタッツ10倍のレゴブロックはですね、チャプター10ファイナルにあります。このですね、レッドブロックを収集することで、便利なゲームプレイのエキストラとチートを購入することができます。その他のですね、レッドブロックの隠し場所は、過去動画のレッドブロック&ミニキット攻略をご覧ください。
はい、そしてですね、すべてのチートを購入し、エクストラを完成させてください。そしてですね、デジャリックバトルにまたまた挑戦してみてください。スタッドのですね、2倍、6倍、8倍、10倍が加算されますので、挑戦するとさっきのようにですね、億単位のスタッドが手に入ります。ここまでですね、高得点を上げればですね、キャラクターは全部購入することができます。ただですね、クラシックキャラクターはカーボナイトブロックを集めて揃えてください。このカーボナイトブロックの隠し場所もですね、過去動画にありますので、そちらをご参考にしてください。エクストラの解除方法の成功法は以上ですが、裏技が存在します。解除コードというのがあります。この解除コードをですね、探し当てましたので検証してですね、後に今後、そちらの動画も出していきたいと思います。またですね、続けてキャラクターの、解除コードも見つけ出しましたので、紹介できたらやってみたいと思います。次回はですね、レッドブロックの隠し場所、ロケーションをですね、まとめたもの、それとですね、このレッドブロックとチートの関係性ですね、このレッドブロックを獲得するとこのチートが使えるというところまでですね、皆さんにご紹介していきたいと思います。そしたらですね、またよかったら見てくださいね。じゃあね。